そうです、まあ、ちょうど先週末、まあ対局があって、まあ、対戦が決まったというところで、まあ、もちろんそのどこかでですね、必ずその顔を合わせるというふうには、まあ、思っていましたが、まあ、こんなに早く、まあ、実現するとは、まあ、思ってはいなかったという意味では少し驚いています。ただ一方で公開対局で、まあ、行われるということもありますので、まあ、多くの皆さんに、まあ、楽しんでもらえるような、まあ、対局ができたらいいなというふうにも思っています。藤井さんはいかがでしょうか。あ、はい、あ、そうですね、まあ、今期の朝日杯では、まあ、佐藤天彦名人にまあ、それに勝つことができて、まあ、そうですね、まあ、羽生竜王との対戦の機会を得ることができたというのは、はい、とても嬉しく思っています。そうですね、まあ、次戦もまた公開対局になりますので、まあ、そうですね、まあ、皆様に、はい、楽しんでいただけるような、まあ、熱戦が演じられるように頑張りたいというふうに思っています。まあ、もちろんその棋譜を見るだけではわからない部分も、まあ、ありますので、まあ、実際対局してどういったものかというのを、まあ、体感するのも非常に楽しみにしています。